こんばんは。アイス食べる。今日髪型どうですか？いい感じ。聞いといて。今日のアイスはベリーポーテ。猫のあれ探したんだけどなかったからクマにした。ミルクです。髪型美味しそうってどういうこと？ミルクナイス、いただきます。あー、うん、うまい。落としちゃった。アイス落としちゃった。土に帰る。土に帰る。明日トーク会だよ。なんかみんな可愛いって言ってくれる。ありがとう。ありがとう。ふがふが。髪型すごいよね。こんな大人っぽい感じにしてくれて。アイス。カレースタイルの休憩。服ね。セットアップなの、黒の。じゃーん。でも中のヒートテックは紫。黒着なよって話だよね。見せないから。ヒートテックが紫かどうかわかんないから。今紫だったけどもう一回見たら青かもしれない。変わり変わる目、人によって見える色が違う。何の話？トロリロリロー。あ、爪赤くした。なんかね、青塗ってたんだけどね、すぐ剥がれちゃったの。儚い命だった。おう、儚い命。赤にしました。何回も見せてるうちに透明になるってまで。バカ。目の下に、そう、クマ、クマです。寝不足。バイク夜通し飛ばして、夜通し飛ばしてるね。あ、日付変わった。ブンブンブン。僕のカホバカかわいい。 BKB ブンブン。世代がバレちゃう。隠してでも私ってさ、こっちが多いよね。下手？なんでだろうね。今日も踊ってて思った。下手多いな。心にフラワーぐらいじゃないったの。下手多いなって思いながら踊ってた。下手の人はもう多分覚えたんじゃないかな、顔の顔。あの子は下手の顔だ。
深呼吸のところね。確かに仕事良かったね。しっかり見てたね。ワイカメテニーだから、ワイって言うとオタクって感じするね。オタクいや私もオタクだからワイって使おう。ワイワイってどこで使うの。うん、名古屋まで急いで帰ってきました。あ、ウォウォタク？うん。帰った。やるやん。やるでしょ。やるんよ。やるときはやる女よ。そう、徒歩で帰ってきた。嘘だけど信じた。明日はそうですね、スカイキスポでトーク会です。やっぱアイスはミルクしか勝たんよねセダン T シャツを皆さんお忘れのないように、18日までなのでお忘れのないように。チョコもいいね、ストロベリーもいいね。だがしかしミルクでしょう。どうですか今年の生誕 T シャツは。プリンセス、ちいこ姫なのでプリンセスって書いてあります。皆さんのお姫様、ここにリボンついてるのすごいよね。あ、やばい、ヒートテック見えたでしょ。見てない見てない見えてない。みんな目この辺にあるもんね。見える位置に目がついてないのよ。ビキニがちょっと嘘でしょ。もっと出してこう。もっと出してこう。本当に ちっちゃくしてあげたから。届いたら多分こんなんだと思う。あの後ろのプリント見えない見えない。誤差です。生誕 T シャツの裏の後ろの背中の絵は水着なんですけど、本当にそんなね分かんないから、そんなピアブンなって自分で着たら見えない確かにそりゃそうだね。いいこと言う。嫌なの？こっちに書けばよかった。表面に書かなかった優しさよ。本当はね書きたかった。やべ、最近薬剤師好きじゃん。もうそれは好きじゃん。赤穂の系でしょ。
あれつぼ押すやつ、何の話だっけ、何の話だっけ、すぐ忘れちゃうんだよね最近。おいアイスが美味しくてさ忘れちゃう。あれやとコンビニ美味しいアイスを売ってくれて感謝感激秀樹。雨の時期先的に晴れ、これアーカイブ残す、どうしようどうしようかな。でもそんな長くやることはない日本語、日本語最近おかしいんだよね。今日日本語置いてきちゃった、どっかに。探せ探せ、日本語どっかに置いてきちゃった。日本語おかしいんだよね今日。母さんがアイス食べてるから私も食べてきたいの。ちょちょちょ、入る？あーミルクだけど。あーしながら駅に落ちてたよ日本語。あ、ほんと？うわー絶対誰かにもう拾われとるわ。取られた、どうしよう取られちゃった。ふと朝のスペースを思い出して、寝起きのやつね。寝坊してごめんね本当に7時に電話するねとか言っていて寝てた。7時全然寝てた。いやー悔しい悔しいです悔しい悔しい。日本語おいしい、おいしい。あ食べたのね。いたわ犯人ここに。風船に入ってるミルク、あう近い、これ近い味してる。あれでもどんどんこぼれてきない、来ないやばいよ、やっぱ日本語おかしいんだ私。理系だからな、仕方ない。アイス食べてる、おいしいよ。みんなも買いに行きな、コンビニ。じゃあなんだっけフ自転車で100メートルコンビニしよう。髪の毛濡らして、全然曲が出てこなかった、ごめんね。いかんわ、至らないところが多くて、至らないアイドルです。うん、おいしい。こんばんは。人生ってうまくいかないもんですね。だからいいのよ、だから人生っていいのよ。生きてるって感じるでしょ、うん、やだけどね、うまくいってほしいって思うけど。うん、おいしい、おいしい。でもね、夜ご飯食べようと思ってうどん買ってきたの。アイス食べちゃった小ルームとインスタライブとスペースの使い分けはどんな、どんな感じだろう、どんな感じだと思うどう感じていらっしゃいますか難しいとこよね。あれですよ、前菜
アイス前菜だから。スペースはやばいよ。どういうこと？急に始めても、あ、そうね、顔が大丈夫な時は、崩れすぎてない時はインスタライブかな。で、あのインスタライブはショールームするほどの時間がもうその日に余ってない時が多いかも。そうだね、スペースは電話って感じだね。うん、もう本当にたまに見せれないよってぐらい、あのやばい顔してる時あるから、もう駆逐されちゃう。進撃の巨人にタララランタンタンタタタンタンハッハッって感じで駆逐されちゃうから、気をつけ。ほんと口が大きいからさ、たまにねなっちゃうのよ、目型の巨人になっちゃうから。そういう時はスペースで、あの人間のふりして巨人っていうことを隠してる。そういう感じ進撃の巨人知らない人意味わかんないよね、今の話もう充電がないって携帯の充電がありませんって言われちゃった今。人生かまってかもしれ、結構ファイナルまで見てるねそれがわかるってこと、ファイナルシーズンまで見てるね。ファイナルシーズン2見なきゃ、早く見なきゃ。かわちゃんの携帯頑張れよ、言われてるよごめん今携帯に言った言われてるよ、頑張れって。ファイト、戦う君の歌を、なんたらかんちゃらら、ファイト。明日はミュージックビデオの衣装です。するないと結構、するないよりちょっとあれかも、キャッってなるかもしれない大丈夫かな、大丈夫だったの、みんなわかるの、すごいね、みんな物知りだね、素敵素敵よ、みんな物知りな、物知りな人好きアスピンクいいです、私ピンクだよ、一回着るともう脱げれない、ミュージックビデオの衣装。あと 20% だって、携帯の充電、びっくり。そう、今日話してたの、ゆうかさんとおうかさんと喋ってた時に、私骨格ストレートだからやっぱ露出した方がスタイルよく見えるんですよ。だから露出動画高いの、あのあんまりね、あの着すぎるとスタイルあんまり良くないのがより悪く見えちゃうから、それをやっぱり隠すために露出してるの、考えられていた頭で。さすが。あ、やばい、みえちゃん、みえちゃんというわけでアイスを食べ終わったので、なんて言うと思うアイスを食べ終わったのでこの辺でお時間です。あ、クマが、お時間です。
露出が好きな理由はスタイルがよく見えるからなの。なんかオフショル着ると3割増しで、なんかトータルの良さが3、4、5割増しぐらいでよく見えるから、まあ、ミニスカートとかオフショルとか結構露出する服が好きなんだけど、それはもう骨格の問題だったの。解決ならないけど指解決しました。かわちゃんのデコルテは素晴らしい。知ってるの？鎖骨の形を知ってる？知ってる？というわけでお時間が過ぎているのでここで終わりたいと思います。明日ショールームするかも、すると思う。 80% ぐらい、残りの 20% が勝っちゃったら会えないかもしれないけど、多分すると思う。というわけでおしまいです。おしまい。うん、明日トーク会してきます。来てくださる方はお待ちしてます。会えない方は一日中考えてて、ちゃんと見てるから、考えてるかなっていうのをこうちゃんとね監視してるから、遠くても遠くにいても見てるからね。それではまた明日。バイバイ。寝てね、ゆっくり。寝坊はしちゃダメだけど私が言えないけど、スペース寝坊したからね。バイバイ。